宇宙の最高位の創造主である人格神イーシュアラは実際に存在しますが、それも真理を確知せず、ジーバ個的生命の実在を信じる人たちの相対観念からしたらそうであるにすぎません。絶対真理の立場からは、聖剣は、ルシは、唯一無形の非人格的セルフの実在だけしか受容できません。例えば、ラーマ・クリシュナですと、カーリー・シンですね。で、まあ、ガンジーの場合には、ラーマ、シュリー・ラーマを人格神に立てていたわけですね。で、マハルシの場合には最初から人格神ゼロなんですね。まあ、なかなか珍しいんですけどもね。で、イーシュバラって何かって言ったら、その、現象世界が現れた時にしか存在しないので、もう何もない、無形ね、セルフ、何もない、セルフがあって、そこに、まあ、宇宙の愛っていうマハットっていうのがね、大マハット、あ、大文字で書いてます。何もないところにね、マハット。これは宇宙画とも言われるけど、仏教用語では大って訳してるんですがね。大。まあ、宇宙画、隠して宇宙画って書いておいたらいいかもしれません。現れた未権限に対して権限っていうのがあるでしょ。現れたもの。その時に最初に現れるのが宇宙の私、愛っていうのね。その子分が我々、エゴね。パーソナルなエゴね。で、現象が現れると、そこには現実があるわけですね。現実。現実です。これをタットバって言います。タットバ。T-A-T-T-V-A、タットバ。そうすると、このタットバを支配しているものを人間は存在、想像したいわけなんです。それに対して、イーシュバラシン、自在種、自在に操っている方ってこう見るわけなんですね。ですから、現象があればイーシュバラはあるんですよ。でも、マハルシたちみたいにね、この宇宙が愛さえなくて、現象、もうセルフと離れてはない、あるいはセルフだけっていう三枚に定まっていれば、イーシュバラすらないわけなんですね。まあ、そういうことを頭に置いておくと、宇宙の最高位の創造、宇宙のですよ、セルフじゃないですよ、宇宙の最高位の創造主である人格神イーシュバラは、要するに宇宙原理を司っているイーシュバラは、あるいはカルマの法則を分配しているイーシュバラは、現象世界と共には実際に存在しますが、それも真理を確知せず、ジーバの実在を信じる人たちの相対観念からしたらそうなんだけれども、絶対真理、現象というものはないんだ。あるのはセルフだけなんだ。というセルフアバイダンス、マハルシみたいな。の立場からは、唯一無形の非人格的セルフがあるだけで、人格化されたイーシュバラとかね、ラーマ神とかね、カーリー神とか、そんなものは個人の創造だっていうことです。まあそういうものを人間はありがたがるのでね、マリア様をありがたがり、イエス・キリスト様をありがたがりね、阿弥陀様、観音様をありがたがりって、そういう信仰ができるんですね。自分とは別にして何か依存したいんですね。自分と共にあるセルフは分かんないもんですからね。自分より高位の人格化したものがあると拝みやすいんですよ。神社にポンポンとやったりね、うん、そういうことです。人間は言葉、身振り、表情などの伝達手段を持っていますが、それらは名と形、ナーマルータの範疇で、イーシュバラって言ったらそれは名前でしょ、うん、無名、無形の情報を送信、受信することはできません。皆さんメールでね、無形の情報を送れますか？メール送ったら必ず文字があるでしょ、情報が。
無形のものはやり取りできないんですよ。形があるものだけやり取りできるんですね。ですからセルフっていうのはやり取りできるようなものではないっていうのはわかるでしょ。無名無形の情報を送受信することはできません。ですからね、私にセルフのお恵みを、マスターのね、グレイス、恩寵をって言ったって、それはやり取りできないものをおねだりしてるだけですから、無理な話なんです。やり取りできないものをくれって言ったって、それはしょうがないのね。無名無形の情報、実在を受信するにはマウナ、同じレベルのマウナ、ノーシンキングですね、に入るより他はなく、それを送信伝達できるのは真実在と一体になった聖剣のマウナ着目のパワーだけなので、マハリシマリスでもダクシナームールティという聖者ね、まあシバ神の化身ですが、に妖人たちがね、教えを求めにやってきた時に、ただ黙って静かに三昧状態に着目のサマーディだね、に入ってたんですね。マウナサマーディに入ってたわけです。で非常に成熟した妖民たちでしたから、彼らも一緒にそばに座って弱目を保ってサマーディになって、それで維新伝心ね、セルフを確知できた。それを非常にマハルシは称えてるわけですね。教えっていうのはそういうことなんだって、弱目で教えるんだって、じっと黙ってて。それができないのでこういう言葉を使うわけです。普通は静まることとか非人格性ね、人格がないことに価値観を見出さない人たちが講習会にやってきます。あるいは体シェイプアップね、うん、ヨーガバッタかなんかに憧れる人たちがやってくるでしょ、うん、だからそのレベルに合わせて体操を教えたりね、呼吸法を教えたりね、クリアを教えたりするわけですが、クリアの行き先はザーラナ各足で思いを手放して一点集中、セルフと一体ってそれだけですので、最初からそこを目指すならば体操も呼吸法もいらないし、で、いろいろな知性を磨くことはどういう目的があるのかっていうことで、マハラシがね、トークスの中で繰り返し、いろいろなことを学ぶ、あるいは遊ぶ、ね、経験する、それは私は誰かという問題に直面するのに成熟するまでの、まあ、過程なんだと言ってますでしょ。いろんな苦悩を味わったりね、苦痛を体験したりで、幸福を求める、そういうふうになるためにだけいろんな聖典を読んだり、いろんな講習会に行ったりしてね、結局何をやるかって言ったら不安がね、私は誰かに直面するためだけなんだっていうことで、皆さん14年に関わってくれたのも、私は誰かっていうのが唯一の問題なんだっていうことを確認するためだけにだけね、あったわけです。これで、まあ、講習会はここで終わってもいいんで、休まなくてもいいんで、結論はそういうことです。だから最初の講習会でセルフリアライゼーションと出したわけなんです。あと八大人格をやったんです。八大人格はね、まあ、正崎さんがビデオ撮ってくれたんだけど、ちょっと仕上げれるような状態じゃなかったんでしょう、おそらくね。で、仕上がらなかったんで。で、しょうがないから、ハイパーカードで作り変えた時に、もう一度講習会やって、録音を撮ったんですね。それが今聞ける録音で、通り院の時のは、クリックしても出てきません。まあ、読めば、大体わかると思いますから、ギーターとね、ヨガスートラと八大人格の教えは何も違わないんだっていうことで、それも何のためにその行弱情をね、小欲知足とか凡小人とかあるのかって言ったら、最後の不敬論っていうのは、敬論は議論することです。議論はセンキングです。考え事、考え事と考え事のまあ戦いみたいなのね、こっちも静まる、あっちも静まる、それがフケロンですね。ですからこのようにね、質問、マハリシに対していろんな質問があって答えるっていうのは、まあフケロンではなく、マハリシはフケロンじゃなんですよ。でもそこにフケロンじゃに対してケロンじゃがやってくるとね、
ケロンジャがやってくると、いろんなこと答えてあげなきゃないでしょ。その人のレベルに合わせて、マハルシ何とか言ってます。答えっていうのはレベルに応じて与えてるだけのものでってね。だから究極の答えはそのダクシナムルティ、聖者のように弱目であることだよね。それだけ。ですから僕らが初期の時代にはね、体操をね、一緒にやったりね、クリアやったり、どうのこうのっていうのは、今から見ると、開業の世界なんですよ。いろんなこと、あれもやり、これもやりってね。で、だんだんマハルシにこう絞られてきたでしょ。初日だけちょっとね、岩井さんのホームページ見たり、安井さんの感想文見たりしますが、あとはマハルシのことしかない。で、マハルシの推しは、何度も言いますが、フーアム愛だけなんです。私は誰か。人じゃなく、私は誰か。自分は誰か。それだけ。もうすぐ忘れるから、何度でも何度でもマハルシのね、呼んだらいいんですよ。不安の愛から離れないために、マハルシを聖典独自していったらいいんですよ。ティクナカハン先生やイーシュバラン先生の本、一から読んでもね、インタビングの方が多くて、私は誰かになかなか来ないんですよ。あるいは永遠に来ないかもしれない、仏教の場合にはね。イーシュバラン先生はそうでもないんですけどもね。あの方はアメリカ人に合わせてああいうプログラムを考えたもんですからね。その、体操までは落とさなかったけれども、発展プログラム云々っていうのは、世話しないアメリカ人たちに対してね、スローダウンって言ったんです。マハルシたちにスローダウンって言ったわけじゃないですからね。とにかくやっかましい、弱かましいアメリカ人に対してね、スローウィングダウンっていうことを組み入れて発展プログラムを教えたんです。ということで、ここは終わりですが、今日はここまでですね。何かご質問ありますか？フーアムアイにどう、ね、取り組むのかで何か分かんないことあれば、今のうちに何をしたらいいのかっていうことでね。岩井さん、特にないですか？はい。うん。アーナーパーマサティからハートのある力へ、呼吸瞑想法から私は誰かへ。それが全ての人にとっての道ですから。ではここまでにしておきます。お疲れ様でした。
神の居場所について言えば、神はハート以外のどのような場所にも住してはいません。神の王国がハート以外の他の場所にあると考えるのは、私はこの体であると思うエゴによって引き起こされる幻想の世界、妄想の世界です。妄想の誠意です。で、自分探し、神探しっていうのは自分の内において探さなきゃいけないっていうことを、まあ、きちんと教えておけばね、間違った行動をするヤングたちが少なくなると思うけども、まあ、そういうことを教えないし、仏教でもね、インド巡礼するでしょ、釈尊の聖地礼拝、それからキリスト教でもイスラエルの方に毎年毎年いくつかの団体が30人40人連れて行くでしょ、牧師さんが連れてね、巡礼、神への巡礼はその観光旅行と同じレベルで考えられていますので、だいたい宗教に関係している人たちがそういうことをやるからよくないね。自分探しっていうのは自分の内においてね、 Ensing and Thinking を超えたところに行く、自分の内容書、姿勢書に行くのが自分探しであるって最初から教えておかないといけないね。姿勢所ってよく言われますがね、神の居場所のことね、姿勢所、内容所、それは自分の内においてで、体、心、それよりも精妙なところ、粗雑体、魔肉体ですね、精妙体、心、原因体で、原因体を突き抜けたところですので、外にはないんだっていうことを最初からきちんと理解しておかないといけないね。時間空間によって限定された居場所に憧れる神様のファンねは全世界に何十億もいると思われます。世界の人口のね、99% 以上はもし神様や仏様がいるっていうなら自分の外にいると思ってますんで、それで実際に聖地巡礼が流行ったり、まあそのもっとグレードダウンしたのが四国などで行われるお遍路さんたちねの旅ね、民主党の菅さんとか行ったりとかって、それは非常に低いレベルでの聖地巡礼ですね。まあおねだり、あるいはまあ統治を兼ねたような旅になってますね。また頭の中にペット神様を住まわせたりしますね。自分の頭の中で自分の好きなイエス・キリスト様の美しい御姿を思い浮かべたり、あるいはマリア様を思い浮かべたり、阿弥陀様を思い浮かべたりとかいうことですね。聖地巡礼をするのは、私はこの体であるという自分意識によってですし、私がお遍路さんをしているんだと、そういう意識でみんなしているわけですからね。頭の中のペット神様を飼育するのも、私はこの体であるという自分意識に他なりません。これは皆さん頭の中でペットをね、まあ犬や猫を飼ってる人はそうじゃないペットなんかをね、飼育しようと思えばタダでできるんですよ。餌代いらないし、まあハムスターならハムスターでもいいんですが、こういう感じの可愛らしい顔のハムスター顔って毎日イメージしているとね、頭の中にペットができるんです。目つむっても思い浮かぶでしょうし、考えると思わなくてもそのペットが出てくる、まあ、まぶたの母と同じ原理でねできるんですよ。で、そうやって作ったのが神様かって言ったら、それは頭の中のペットに過ぎないんであってね、偶像に過ぎないんであってね。こういうの
あの例えばヤングたちがスターに憧れるっていうのも頭の中でね、あのスターというペットを飼ってるようなもんです。いつでも憧れて、で実際に韓流、韓国の男性ね、俳優何人かを日本のおばやんたちが追いかけるっていうのはもう頭の中に韓流ペットができてるんだと思うんですよ。あるいは20代から70代ぐらい今での日本人男性の中にその韓国の女性のスターポスター貼ったりね、70代になってポスター貼ったりね、頭の中にその女優さんのイメージがもうしっかり固定されてるでしょうから、もうペットになって頭に住んでるわけです。それは夢に出る可能性ありますね。夢で見ると思います。で、もっともっと進むと、日中にもね、声が聞こえたり、姿が見えたりって、そうなると思いますね。ですから、頭で神様のペット、あるいはスターのペットを飼うっていうのは、まあ、キチガイとスレスレのところなんですね。危ないことなんですね。から思いは手放す、ペットができる前にね、思いは手放すということ。でマハルシも例に出してるでしょ。お医者さんが患者さんに薬をやるときにね、この薬は効くんだって、絶対効くんだから、ただし飲むときにね、猿のことだけ考えるなってことだって、モンキーのことだけ考えるなってモンキーのこと考えてしまったら薬効かないから、モンキーのことさえ考えなければね、この薬はどんな病気にも効くんだって言って入って渡すでしょ。患者が飲もうと思うと、どうしてもモンキーのこと考えて効かないって思ってしまうっていうんだね。だから何々だけは考えるなって言われると、もうそれだけが気になるわけね。うん。ですからどうしてもそう考えざるを得ないっていうものをずっと考えてごらんなさい。ね、瞑想が進めばいいけども、そうでなければ精神病患者になるでしょう。大体精神病患者っていうのはダーラナのしすぎなんですよ。正しいダーラナはね、ディアーナに行きますが、そうじゃないダーラナ、囚われのダーラナはね、どうしても気になってっていうと、まあ、そのどうしても手洗わないととかね、鍵かけたかね、ガス消したか電気消したかなんて、エリちゃん大友らまでまた走っていかなきゃいけない、岩井さんが気にするとね。気にするタイプのダーラナっていうのは病気を作ります。で、瞑想上のダーラナっていうのは気にするんじゃなく、他のことを一切のけて、たった一つのことに集中していって、集中している私は誰かって、そのような、まあ、プログラムが組まれてますんでね。最後は私を捨てるわけですから、病気にならないんですけども。私意識持ったまんま何かに集中すれば、これは病気になりますね。ですから皆さんも気をつけてね、頭の中でペットを増やさないようにしないといけない。実験の一匹一匹がね、一匹っていうとおかしいけど、一つ一つがね、ペットになり得るんですよ。別に愛してなくてもね、憎しみでもペットになるんだから、頭の中で飼育するんだから。だから実験の一つ一つがね、ペットの、まあ、赤ちゃんだと思ったらいいですよ。それ大人にすると大変ですよ。それに牛耳られるんだから。だから朝原さんなんかを信仰した人たちは、朝原さんの言葉がペットの神様だから、朝原にサリン負けって言ったら巻いちゃうでしょ。拉致して殺せって言ったら坂本弁護士たち殺すでしょ。だから頭の中のペットっていうのは危険なんですよ。アメリカの、まあ、ブッシュはあれだけど、ブッシュの取り巻き連というか、CIA その他の調査機関が大量破壊兵器があるっていうのは、ね、資料をやってそれを判断した、まあ、取り巻き連たちがいて、取り巻き連たちの頭の中にはイラクにある大量破壊兵器というペットを作ったわけです。
でそれをやっつけるために本当に戦争を始めたわけですから、全てはね、頭の中のペットが原因なんですよ。どういうペットを飼ってるか調べたらもうね、世界一の動物園なんですよ。もうどこにもいない珍しいのがジャージャーいるんですよ。ってね、大変なもんだね。出たり入ったりね、次に行きますし、もう一つ、それではラマナ・マハルシの日々の真実の2月の5日のところですね。日本語の質問のところをご覧ください。ハートが体のどこに位置しているのかを言ってください。このハートっていうのを定義しないでね、この質問者は体のどこに位置しているのかを言ってくださいってこう言ってるんですね。まあ、皆さんも頭を悩めてきた区別にマインドとハートね、エリちゃんも一遍質問してきたけれども、マインドとハートの違いね。でマインドはこう、ハートはこうっていうんじゃなくね、その聖典とかあるいはマスター方、ティクナタン先生たち含めてマスター方がどういう意味でマインドを使っているのか、あるいはハートを使っているのかを質問するなり、こちらで解読してね、それをその上で理解しないといけないんですね。人によってマインドをハートの意味で使ってたり、ハートをマインドの意味で使ってますから、これは定義がはっきりしない限りね、質問って意味はあまりないんですよ。そういう意味で皆さんご自分の用語集作ったらいいと思うんですよ。私にとってマインドはこういう意味があるとか、ハートはこういう意味があるとか、でマハルシはこう言っているとか、ティクナトハンはこう言っているとかっていう用語学習帳みたいなものをね、ヨガバーシティのもとにしてご自分でね、拡張していったらいいと思うんですよ。だいたい用語が曖昧なままお互いに会話したりね、あるいは書簡メールのやり取りしてるんだと思うんですよ。で、あと完全な勘違いっていうのもありますね。おそらくコンピューター用語なんかでもね、ドラッグするとか、あるいはドラッグ&ドロップするとか、それをもし勘違いしているとしたら間違った操作にしかなりませんでしょ。誰でもあるんですけども、なるべく辞典とかでね、調べてね、直していったり、人のもの、人が書いたものを読んだりね、まあ、もちろん自分のも、そして食い違いとかなんとかにこう敏感に気づくようにしたらいいですね。前にも言ったけども、英語よくできる人とかコンピューター関係者の人でも
デスクトップをディスク、いや、作戦じゃないけども、池田さんたちじゃないけども、ディスクトップって勘違いしてたりね。ですから、そういう勘違いっていうのは誰にでもあるんですよ。そういうのになるべく早めに、それこそ多くてね、気づいていかないといけないよね。まあ、地名の読み方とか、それはね、その地方の人しか知らないとか、あるいは知識ある人が知ってるだけで、読み方間違っても意味は大してないから構いませんけども、修行とかコンピューターに関する用語の勘違いはちょっと致命的になる場合がありますね。で、まあ、それは別にして、マハルシはどう答えているかっていうと、あなたはそれを心、頭で知ることはできません。で、この人はもちろん頭で考えて聞いてきたんですね。ハート、ハートって、マハルシのところにいるとね、しょっちゅう出てくるわけですよ。で、それは、この人は自分はこの体であると思ってますのです、質問者は。じゃあ、その体のどこにあるんですかって聞きたいわけね。一般の人も、心ってどこにあるんですかって、おそらく思春期の頃からね、まあ、考え始めると思うんですよ。で、聞いてもなかなか答えて出てこないのね。いい答えってこないんですよね。今みたいに割といい、いろんな本出ててもね、いろんな本買ってきて、心は自分のどこにあるんだろうって調べてもなかなかわからないんじゃないかと思うんですね。心と頭は違うとか、心と神経組織は違うとか、分かったようなわからないようなこと書いてある本もありますんでね、ますます混乱するだろうと思うんですね。マハルシがここで言う、あなたはそれを心で知ることはできませんっていうのは頭の判断力でね、これは何、あれは何という分別の頭で知ることはできないものだって言ってるんです。ということはね、対象として特定できないものだって意味です。対象として特定できるならね、脳っていうのはここにあるよってね、手の親指のここにあるんですよって言ったら、小学生でもね、脳みそそんなところにないよって言うかもしれないしね。でも、どこにあるとか、いつとか、時間と空間で特定できるものは対象ですね。時間と空間で特定できない、あるいはそれを超えているものがハートとかセルフですので、そういう説明はできないんだっていうことです。説明できないから知ることはできないんだってマハルシ言ってるわけです。まあ、これだけで一般の質問者は頭が痛くなるだろうと思うんですね。その痛くなった頭で知ることできませんよと言われるわけですから。胸の右側を指しながら、ここにハートセンターがあると私が言っても、まあよくインドではね、この胸の中心から指2本右寄りにあるんだとかって、まあ言われてきてるんですよ。で、それを踏まえてマハルシ言ってるんです。ここに行って自分の右胸を指して言ってるんですが、あると私が言っても、あなたは想像でそれをわかることはできません。普通心臓は左寄りじゃないかとかって思ってるでしょ。それ右寄りだって言われると、ますますおそらくわかんなくなるでしょうね。あなたは想像でそれを分かることはできません。それを分かる唯一の直接的方法はっていうのは、マハルシはね、答えを与えるんじゃなく、答えを見出す方法。マハルシというよりグルはね、答えを出してくれるんじゃなく、質問者が、あるいは修行者が答えを自ら見出せる方法を提示するだけです。最善の方法を提示できる人、それがグルですね。教師レベルの人たちは、それと関係なしに、まず体操をやってねとかってね、自分の知ってることを段階的に教えて、月謝もらおうとするわけ。マスターたちは相手のレベルを見、新生のマスターたちは相手のレベルを見て、その人が次の一歩、はしご一段登って、もう一つ手をかけられるようなところを教えてあげるだけ。だから足ね、動かして、手を上げてやって登っていかなきゃいけないんですよ。めんどくさいからその先の方を教えてくださいって言ったって、それは頭で考えるだけでしょ。空想でしょ。それは何もなんないんです。
唯一の直接的方法は空想するのではなく、まあ空想はファンシーとか日本ではファンタジーとかあれこれ言われていますが、要するに考え事をするのではなくっていうのと一緒です。考えるのではなくっていうことですね。思索するのではなく、あなた自身になることですって。このあなた自身がまた質問者にはハートと同じようにね、ハートとかセルフっていうのはまあわからないわけなんですね。対象としては認識できないものって言われたら皆さんどうやってわかるんだろうって不思議に思いません？例えばここに増加があって、これはただの増加じゃなくね、光触媒というものを応用して空中とか その空間にいる生物のね、浮上分子を分解してくれる働き持ってるんですよって言われると、ここに対象がありますから、この光触媒の増加がね、それはなんとなくわかるような気がするでしょ。で、これは場所があってここって言えるわけなんですね。いつ皆さんが来てから初めて見たでしょ、これに関してはね。で、時間と空間で皆さんが認識できうる範囲内にあるんですね。で、時間と空間に制限されないもの、あるいは時空を超えたものって言われると、人間の頭の分別作用では認識できないんです。ですから頭では無理だっていうことなんです。で、どうやったらいいんだろう、それはアイアムとして皆さんにお伝えしたわけなんです。それやってもさっぱり効果出ないからね、皆さんの信念もぐらつくでしょうし、あんまりやんなくなるかもしれませんが、まあ信念っていうのはね、それだって聞いたらそれを一生やっていくことですよ。結果が出ないからっていうのは、皆さんの実家の雲が厚すぎてなかなか晴れないだけでね。まあこの増加は6畳ぐらいに有効って、まあメーカーは言ってますけれども、そうするとここの部屋合わせて3つか4つ必要ですね。1つ買ってね、効果ないからって言っても、これはメーカーの責任じゃないんです。メーカーは6畳ぐらいにはこれぐらいの大きさって言ってるわけですから。そうすると僕が効果を発揮しようと思ったら、もう2つぐらい分かって3つぐらい置いておかないといけないですね。毎月言ってるのに浮上分子が分解されないのは3つじゃ足んないんだって。皆さんが1つずつ持ってきたって、その浮上分子はね、光触媒じゃ分解できないレベルのものなので、生命体ですから、これは粗雑体に有効なんですよ。さっきの粗雑体ってあったでしょ。粗雑世界では有効だけども、生命世界では有効じゃない。生命世界ではだらな獲得が必要なんですね。あなた自身になることです。そうすればハート、あるいはセンター、マハリシがハートとかセンターとかセルフっていうのは全部同じ意味で使ってますんでね、まあ、そこにあるのを自動的に実感するでしょう。まあこれは各地現状するということですが、これが小聖点で、フリトゥ・ブハ。フリトゥは心、心の方にあたります。心臓と一緒ですが、フリダヤと一緒です。フリトゥ・グハ。グハっていうのはホラーな洞窟っていう意味ですね。穴っていう意味です。でフリトゥ・グハで僕は心臓って訳しましたが、そういう用語があるわけじゃありません。サンスクリットにね、漢字を僕は当てはめていっただけです。昔からそう訳されているとか、そういうものではありません。そういうフリトゥ・グハが訳されたことってないだろうと思いますけどね。それから、ある、音調、ウーラン、ハートとして言及されているセンター、核心です。まあ、これらは用語の違いだけで、意味するところは全部セルフですので、ややこしいこと考えなくてもいい。そうすると、この質疑応答の、要点はね、質問者がハートあるいはセルフが体のどこに位置しているのかを言ってくださいって言った時に、ラマナ・マハルシが、それは体のどことは特定できない体を超えたものですって言ってるっていうことですね。で、下の参考のところご覧ください。肉体の心臓の位置に関しては議論の余地がありませんが、まあ皆さんドキドキって言っている心臓の位置に関しては、皆さんは疑いを持ってないだろうと思いますね。ところが、心臓の心の方、心はどこにあるのかとか、
霊性の中心としてのハートはどこにあるのかなどについては昔から議論されてきています。これはね、頭にあるんだとか心臓にあるんだとかあれこれに言われてきてるんです。大きく分けるとね、タンタラヨーギーたちはサハスラーラチャクラあるいはアージニャチャクラということで頭部に該当するところにあるって言います。で、ラマのマハルシとかあるいはバクティのヨーギーたちね、ラーマクリシュナとかああいう人たちは心臓に対応する方にあるんだっていうふうに大きく言うと、人間のどこに対応してるかっていうと頭派とね心臓派があるんです、昔から。でも肉体には限定されないものですから、そういうことを議論するのも結論なんですね。肉体のどこに対応するかっていうような問題ではないのでね。まあ分かりにくいと思いますので、後でちょっと図解して説明しますけども。ラマナ・マハルシの手に心は考え事の束であるをもとにするなら、考え事をするのは中枢神経ですから、心は脳にあると明確に言うことができます。もし考え事をする作用をね、マインドとするならば、それは頭にあると言って間違いないわけです。脳波が心ですので、心臓ではないわけです。ところが心臓にも独自の記憶があるって最近ね、解明されてきてますので、そうすると脳だけじゃなく心臓にもあると言わなきゃないですね。心臓には脳と切り離されても自立している記憶があるっていうことですので、そうすると脳にもあるし心臓にもあると言わなきゃないでしょうね。どっちにもあるっていうことですね。まあ、基本的には考え事しているのは、まあ、記憶はそのままでは考え事ではありませんので、考え事をするのは心臓じゃなく頭であることは確かなんです。ただ心臓を移植するとその人の実験がね、他の移植された人に出てくるっていうことですから、記憶が脳で蘇るのでね、心臓をこう交換したいとすると記憶から考え事になるので、心臓にも考え事の元があるとは言わなきゃないでしょうね。まあもっとね、30年40年50年進めば腎臓にも記憶があるとかあれこれ言われてくると思います。だって記憶っていうのは遺伝子レベルで考えたらどの細胞にもあるわけですからね。腎臓だろうが肝臓だろうがね、皮膚1枚だけ移植したらね、そこにも記憶はあるわけですから。しかし仏教でいう心、心じゃなく心は脳での考え事を含めて、なおかつそれをはるかに超えた包括的な意味を持っています。ですから、三外唯心って仏教で言うと、さっきの三外ね、三つの世界は、ただ心の繁栄であるっていうことで、全体をね、現象世界全体を含めたものを仏教では心とも言うわけなんです。個人的な心じゃなくね。三外、あらゆる現象はただ一つの心から発したものである。三外唯心という言葉がありますけれどもね。そうするとその場合の心というのはセルフと一緒ですね。仏教でいう心って発音させた場合にね、それはセルフと一緒で、その場合にはマインドじゃなくハートですから、それはフリダヤ、心、心臓の心、フリダヤに当たるわけです。あるいはさっきのフリップに当たるわけですね。ですから、それを身体のどこに位置するのか。この現象世界全部を荒らしめた心、セルフを体のどこに当てはめるんですかって聞かれてもね、答えようがないわけなんですね。例えば物質的な問題でも、より大きい方小さい方のどこに当てはめたらいいんですかって、例えば皆さんの体が日本のどこにあるのか当てはめてくださいって言ったら、地図でね、和歌山県って示せるでしょ。そうじゃなく、
日本が皆さんの体のどこにあるか教えてくださいって聞かれたって言えるわけないでしょ。アメリカがブッシュの体のどこにあるんですかって聞いたって、そんな茂みにあるもんかっていうことですよ。ブッシュって岩井さん、茂みっていう意味で、ブッシュ大統領ね。ブッシュって茂みっていう意味があるんだ。うん、BUSH だよね。強いて言うなら、ハートが体のどこかにあるのではなく、ハートという無限の一部に体が減少しているのですから、ここでの質問自体がおかしいのですっていうことですね。まあ、ハートが身体のどこに、日本が私の体のどこに位置しているか教えてくださいっていうのと一緒ですから、それは質問がおかしいということですね。それで、木村敬信先生が訳した魂の科学を読むとね、霊視していって、その心臓の中に親指ほどの白い光があってね、それがアートマン、ブラハマンだっていうふうに説明されてるんですよ、図解でね。そうすると、そういうのをね、見ると、亡くなった坂本さんみたいにね、その人間の体の奥奥にセルフ、ハートってあるんですねって言ったら、僕、逆だって言ったの。セルフが時間空間を超えた一番広大無辺なもので、その中にね、原因書いてあって、その中に生命書いてあって、その中に粗雑書いてあって、その中に人間の肉体、粗雑体があるんだって、逆だって言ってもね、わかるでしょうか。すべてを表すものの方が広大無限なんですよ。そこがなかなかわかりにくい。ただそれを覚知するのは本当に体、心の奥なので、覚知する場を探していく場合には、外に向かってね、インドに行ったりするんじゃないんですよ。自分の心身の内に入っていかないとわからないんですよ。考えることが出てくるその場を突き止めないといけないので。で、内と外っていうのは、そのように非常にわかりにくいんですね。私はこの体だと、誰でも思ってますので、そうすると体の内側っていうと、皮膚の内側ですね、皆さんにとっては。それは問題ないと思うんですけれどもね。じゃあ、体の一番、ラマナ・マハリシの図解でもあるようにね、体と、それ、感覚器官が組み込まれたものがあって、その中にね、原因体っていう暗いところがあって、その中に明かりが灯ってる、そういう図解があるでしょ。それは気づきの場を言ってるんですね。セルフが人間の体よりも小さいとか、そういう意味じゃないんですよ。で、内と外に関してね、ちょっと分かりにくい問題があると思いますので、次ちょっと図解で説明しますので、ちょっとここの問題を置いておいて10分ほど休憩いたしましょう。それで、内と外の問題ね、なかなか分かったようで分からない。皆さんが内と外分かりやすいのはね、自分の体を基準とした場合です。自分の肉体を基準とした場合、皆さんの肉体の皮膚から外側、それを皆さんは外と言ってるわけですね。で、皮膚とその内側、それを自分の内と認識してるわけです。そうであるなら問題はないのね。さっきの質問みたいに、ハートあるいはセルフはこの体のどこにあるのか教えてくださいっていう質問ね、があると、その内と外の問題が問題になってくるわけなんです。で、これはトリプラーラハシアに出てくる説明なんですが、例えば山、さっき皆さんが図書いたと思うんですが、図解の山を見てください。そうすると、山の一番上の方に山頂がありますね、頂き。で、この頂きっていうのは究極的には一点だと思うんですが、まあ大体一番高いところに点を打っておいて、それと下の方の山ね、その関係を考えると、このトップ山頂はこの山から見たら外にあるって言えるだろうかっていうようなことをトリプラアラハシアに書いてあるんですよ。
山のふもとあるいは何合目とね、頂トップっていうのは一体でしょ。ですから内と外って分けられないと思うんですね。もし山頂がね、それ以下の高さの山と別で、山頂は山の外にあるっていう人いたら、まあこの人は頭がちょっとおかしいと思うでしょ。そのように内と外って分けられない一つのものがある場合にはね、内と外っていうのはないんです。で、今度は左の方で皆さん、まあ源、光の源があってね、懐中電灯なら懐中電灯何でもいいけれども、光の源があって、そこからまあ光がこう出ていると、まあそれはおそらく横にした方がね、横にして懐中電灯でこう照らしたって思うと分かりやすいと思うんです。まあ皆さんこっちの図解こう見て横にしてみたらいい。皆さんの書いたノートを横にするんですよ。そうすると左の方にライトがあってね、光源があって、そこからパーッと光が散っていくでしょ。その時にね、この光源、光の源、光源と、それからそこから発出していった光ね、それは皆さんのノートで言うと上の山と山頂との関係でね、別物ではないわけです。外に散っていく光っていうのは光源であるライトから出てるわけでしょ。で、どっちが内でどっちが外ですかっていう問題ではないんですね。光源が山頂だと思ってください。それから散っていく光がね、何合目か、そして麓の方だと思ってください。そうすると山とトップ山頂、内と外の関係ではないようにね、光とその南元も内と外との関係ではないんです。同体なんですね。一つなんですね。それでその光の源をセルフだと思ってください。今度はそこから光が出てくる、さっき言った三界三つの世界、まず生命界、原因界が出て、それから生命界が出て粗雑界が出てくる、そう考えるでしょ。そうすると粗雑界もね、生命界も原因界もね、光源と別物ではないんです。で、粗雑界に皆さんの肉体があるわけでしょ。で、皆さんの目ん玉は外を見てるでしょ。光源見るんじゃなく、もう現象世界で外国旅行、来年はアテネオリンピックとかね、目を外に外に向けるでしょ。それで決して光源の方を見ようとは普通はしないんですが、その左に瞑想している人が座ってるでしょ。で、瞑想して一つの目を通じて矢印が左の方にこう書いてあってね、光源を見ようとしている様を、まあ、描写してるわけなんです。珍妙な絵なんですけども。ですから目をね、光のずっと果ての方にやっていくんじゃなく、自分の体から、要するに粗雑体から生命体、心ね、心から考え事が出てくる元の原因体ね、の方に行って向けていかないと、その光源には自分の意識が達しないわけ。それで内へ内へっていう図解が出てくるわけ。ラマナマハレシの図みたいにね、あるいは魂の科学みたいに。でも全てはその光源から出てきてますので、現象っていうのは光源の方がね、光そのものよりも広大無辺なんですよ、本来。ただ現象世界で見ている人は、宇宙って果てがないのねってね、どこまで広がっているのかしらって、その右側の人のように
光源を見てるんじゃなく広がっていく光、ますます希薄になっていく光の現象世界の方を追っている、まあチャンピオンたちは科学者たちなんです、天文学者たちね。でそういう認識では光源に達することはないわけなんです。その上でその山頂、山と頂の関係に照合してみてください。内と外ってないんですよ。この現象世界とね、セルフに内と外という関係はないんですよ。自分が肉体だと思って右の目を外に向けている人みたいに、この肉体だという認識、間違った認識を持ってしまうと自分の皮膚の外側と内側って出てくるわけ。だいたいそう思っている体が光源から来てますので、セルフから来てますので、内と外の関係ではないところに人間は分別知識を持っているものですから、これは私の体だ、 This is my body feeling とか idea とかコンセプションとかね、これはこの体は私のものであるという間違った観念ね、単なる観念なんですよ、フィーリングとも言いますけども、分別観念。それはどこで起こるのかっていうと、その目ん玉がある頭でね、すり込まれた知識でしょ。皆さんふにゃーって生まれた時、このふにゃーと生まれた白い柔肌が私であるなんて思ったことないでしょ。ふにゃふにゃっていうこの体がね、赤い柔肌かね、赤ちゃんだから、これが私であるなんて、そういう認識持ってないけれどもね、私、僕、これがママよ、これがパパよってね、肉体が自分だというふうに刷り込まれるわけなんですね。で、その応用で全部見ていくので、自分の皮膚の内側は自分、外側は他者、こういう認識で一生終わってしまうんですよ。それでまあ、いろいろな悩み、現象世界で悩みがあってね、瞑想でもしようか、ヨガでもやろうかなって思って、そのうちいろんなね、人たちに出会って、最終的に目を内に向けようっていうような教えに出会って、光源であるセルフを教えるラマナ・マハルシみたいな人の教えに触れると、そして今説明をね、トリプラ・ラハシヤからの説明を僕から聞くと、光源と自分、ね、セルフと自分は別物ではない。本来、山と山頂を内と外で分かることができないように、皆さんと、皆さんの体と心であっても、それとセルフ、光源を分けることはできないんだ。現象界と現象源を分けることはできないんだ。内と外という関係ではありえないんだっていうことをね、まず頭で理解しないといけない。その図解ね、見て、その、トリプラ・ラハスヤに出てくる山から見て山頂は外と言えるだろうかっていう、まあ、定義ね。定義ね、それについて考察してみてください。ですから全てはセルフなのですよってラマナ・マハリシュっていうのは分かるでしょ。セルフから出てきた原因界、生命界、育つ界の中に皆さんの肉体があるだけですから、セルフとね、別物ではないんです。分かるでしょうか。でもってすぐ忘れちゃうでしょ、すぐ忘れるのね。もう今日お風呂に行くときは完全に忘れてるから、お風呂で体洗ったりシャンプーしたりしている間ね、これは私の髪の毛だ、これは私の皮膚だと思うに決まってるんだから、それを忘念というわけですね。マインドフルネスっていう、マインドレスネスっていうわけです。忘念で忘れないで、この私たちの本性は光源なんだって、それをいつでも正しく念じることが正念、正しい念っていうことです。念ね。それでそれを守んなさいよっていうので、主正念っていうわけです。守りなさいって、正念を守りなさいね。で、聞いてもすぐ忘念なんだよね。毎日忘年会やってるんだから。朝から晩まで忘年会やってるわけですから。で、内と外に関して分かったでしょう。分かったっていうか、まあ、今までよりは理解できるでしょう。山頂は山から見て外ではない。セルフは我々のこの体と心から見ても、
外にあるのではない、内、どっちかっていうと内内って向けていって、意識がね、皆さんの体や心じゃなく、その意識、皆さんの肉体をも心も認識できる識、キットが光源のセルフと一体になった時に下脱っていうんです。セルフの確知現状って僕言ってるわけです。